あゆみちゃん、レモスターゆえさん、くま、リラくまありがとうございます。15分ぐらいしたらちょっと終わりたいなって思うんですよ。日曜日しか行けないのよ。土曜日の、まあ、25、26日はですね、生配信もありますので、ぜひ皆さん行けないなーって思ったら、ぜひ生配信見てください。生配信見てください。カタツムリさん、サミソジロさん、リラックマシリーズありがとうございます。いけないなー。元気ですか？元気だよー。ミコちゃんみたいな喋り方ですね。ミコちゃんね、さくらミコちゃん好きなんですよ。ニコちゃんね。カズト先生さん、だるまありがとうございます。さくらみこちゃん知ってますか？4周年おめスタンプありがとうございます。カズト先生さん、だるまありがとうございます。わ、いっぱいいっぱいあって、ちょっとありがとう。みんなおすすめの鍋焼きうどん屋さん勧めてた。松山の鍋焼きうどん屋さんはですね、私はね、小鳥さんに行ったんですよ、前。小鳥っていうところがおすすめ。なんかおばあちゃん家に帰ってきたみたいな感じのね、くらいのやつですけど、おばあちゃん家に帰ってきた温かい雰囲気なんですけど、鍋焼きうどんは本当に美味しい。小鳥か朝日ないですね。小鳥と朝日は有名ですね。それはね、私前太郎のおじさまから、小鳥と朝日っていうところ美味しいよ、だから時間あったら行ってみてねって言われて、小鳥行ってきましたって言って、小鳥に行ってきました。ひーちゃん早く元気になってみた後、サムネイル込みで、ひーちゃん元気、ゆいちゃん元気。ひらりさん、サプラナミちゃん、ありがとう。あ、アウトオブ48ですか。詳細は全然聞いてないんだけど、すごい流れてきたんですよ、ちょうど。で、まあ幸せ、今日は幸せですか。はい、生きてるんで幸せですね。お腹いっぱいすぎてやばいな。今日はメイク落としシートを忘れたので、メイク落とし、ありましたけど、はあ、何食べたの？何食べたっけ？リビにいるので CS 見られない。 CS?みみちゃん、リラックマいっぱい。ゆってぃさん、リラックマありがとう。リハの手応え、まあまあまあ普通、まあ普通ですね。何食べたっけな、ちょっとずっとさっきから何食べたっけって思うんですよね。やばいよね、さっき食べたの覚え出せない。ああれだ、鶏、なんか、言葉で表せない、なんて言うんだろう、なんか、フレンチ料理のお弁当をいただきました。そう、歌唱力練習3人できそう。いやーね、やんないとやばいんですよね。でも、2日間楽しんでね、ありがとう。 SNS さん、ハートありがとうございます。こんばんは。リラックマ以外名前わからない。リラックマ、コリラックマ、黄色い鳥ですね。そう、お昼はペルメルさんのお弁当で、もう美味しかったです。めっちゃ本当に、あのサンドイッチだったんですけど、
サンドイッチとかお野菜、生ハムかな、あれ生ハムみたいなやつが乗ってるお野菜、サラダか、サラダ。みーさんどれ集めてるの？何を集めたら何になるのかはちょっと把握してないんだよね、私。ごめんね。そう、ちょっと最近は生ハム美味しかった。黄色い鳥ってそのままの名前、そうそうそうなの、可愛いでしょ。めっちゃ私リラックマ系好きだったんだよね、小学校1、2、3年生ぐらいの頃。親友がリラックマ好きで、そっからリラックマめっちゃ可愛いってなって、でそっからね、もう親友と私一面がいたんですよね。ケイちゃんとケイちゃんってこと、どっちもケイちゃんだ、そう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 、いたんですけど、髪の毛こう巻いてます、そう、外羽で今日は。歌がさっきバイバイってした、そう、こんばんは。K だからトリプル K ちゃん、 K ちゃん、 K、 明日何歌うの？言うか、ここで言うか。なんか少し伸びた気がする。これですか？あ、もうね、私伸びるの早いんですよ、めっちゃ。サヤリンがめっちゃ遅いじゃないですか、伸びるの。うん、そうなんだけどさ、私さ、サヤリンと横に、ごめんなさい、びっくりした。ちょっとね、お友達から電話が来ましたけど、切らせていただきました。何せこれでやってるのでね、言わなくていいから、歌うか、そんな歌うか、明日楽しみにしといてくれよ。明日の鉄はカレンです。カレンが鉄やって、食べたらまたすぐ切るの迷ってます。全然迷って、もうこの短いのが意外と好評なんだよな、私。そうだから迷ってます。歌うか言うか、明日楽しみにしてくれ。どっち劇場の菜の花畑と写真撮ってきてほしさ。確かに寝坊しないか心配で寝られません。明日は、早起きで何ですか？友達に聞くんだよね、でも毎回。もう私、親友を完全に、親友とかをね、とか、本当近くにいる人で、私のことを分かってる人に、いつも聞くんだけど、本当に2、3人ぐらいに。どのぐらい切ればいいと思う？で、参考になったあのやつ参考になったやつだけ、参考にな、あの、なんか、なんて言うんだろう、具体的にアドバイスくれる人いるじゃないですか。例えばこれもそうなんだけど、ここで切って、この長さで切って、あのクラゲヘアみたいなやつやったらみたいな、絶対似合うよってなって、クラゲヘアってどんなんって言ってたけど、でそれを美容師さんに、クラゲヘアみたいなって似合いますかねみたいなって言われたんですけど、似合いますかね、あ、え、いいじゃん、この辺すいた方がいいしねってなって、この辺をすいたら、こっちはね、上の方が髪の毛が
余っちゃうよってことで、じゃあこの辺ちょっと短く切っちゃいましょうってことで、この辺だけ短いのだから私このトップだけ見えるかな、ほらこれとこれで長さが違うでしょ。そう、ここをふわってね刺せるんですよいつも。ここをそうするとレイヤーを入ってます。で外羽かわいいでしょ。レトロテスト終わって解放された。お疲れお疲れ。なんか歌って振りがめっちゃ雑やな。なんか歌ってなんやろポニーはね、私ポニーテールをするとこの毛量がね多いんですよ。わってめーちゃだから本当に自分の顔に直撃してきて痛いのですよね。漢字表記が好き、私クラゲっていう漢字超好きなの。海に月とかはぁ、かわいいだろうって。だから月っていう字とか海っていう字とか月、海、空みたいな文字を使いたい将来。私の子供ちゃんにはもし子供ちゃんができたら、明日歌わない歌を歌うのも、歌うか歌わないか分かんない感じで歌って歌うかそれもう全然思いつかないもん。で私明日本で何歌うっけっていう、はい、もう両いいんですよ。月っていいよね、月っていう字。クラゲっていう字めちゃめちゃいいよね。私大好き。タミオさん、グレアクマシリーズありがとうございます。これ何集めたら何になるの。ちょっとね、何に集めてんの。自然の美しさが溢れるような、え、そうなの。明日瀬戸リアメンバーでみんなで決めたよ。ここはこうだからこれのがいいよね、これはこうだからこれがいいよねって言って決めました。クラゲ、詩人みたい。確かに、あの絶対小説作家やってる。ほんで毎回言ってるけど、いつが30万ポイントでアバターもらえるらしい。へえ。地方イベントのセットリストは普通そうやって、あ、メンバーが決めることもありますけど、大体はマネージャーさんですかね。そう、でも一人決めましょうって言って最近自分たちで決めることが多いですね。そう、これやりたい、これどうですか、これ盛り上がるよねとか、うん。例えば私が今回というか前回もだけど提案したのは、そのジョン・マイ・ラブといえばさ、海とかさ、ラブとかさ、チャンスとかさ、そう、海とかラブとかチャンスとか言うじゃないですか。だからそういうのをこう、そういうのが歌詞の中に出てきたり、そういう意味のお歌を歌ったりとか、海系とか、船系はないか、海系とか、そう、だから明日のセットリストも
ああなるほどってなるのもあるんじゃない。で、私が提案したものはだからね、セットリストに100%入ったわけではなくて、そう、冒険系とか どういう系それは。冒険系の曲っておもろいな。何があるの、冒険系の曲。夢見る3人とも自然な美しさを感じるのが本当に嬉しい。マイマミーがすごくサプライズするよ。漂流系とか冒険系とかパン系とか 漂流ダンスだしアドベンチャーだな、それね。明日も1時間半ぐらいの公演ですか？ちょっと、そんぐらいじゃないですかね、相場は。ちょっと私もね、ちょっとどのぐらいかかるんだろうって、まあ、自分たちでやってると本当わかんないんですよね、正直言って。ただお楽しみに。パン系はあるね。もうバゲットしか思いつかんわ、パン系。あ、ジュックローネもパン系か。パン系おもろいな。パン系の曲っておもろいな。ペイちゃん、会長さん、グッドラックもありがとうございます。久しぶりのクルーズモール楽しみ。ね、帰ってきた感があるよね、あそこの、なんか。短い時間はあっという間で、お使う、確かに使いたいな、どっかで。好きなパンは？好きなパン？パン。好きなパン。ない。なんか特にこれっていうのはない。チュロスってパンですか？チュロス結構好き。26はね、日曜日だからフリマがあるんじゃないですかね。多分日曜日は割とフリーマーケットがあれなんですよ。フリーマーケットがあれ、そうね、クールスモールの駐車場でさ、でっかい、割と大規模の、フリマがいつもあるんですよ。チンカ今回来ないんじゃないのかな、わかんない。けど来るならさ、多分あれだよね、書いてるもんね。あれ。パンフレットにさ、書かない、普通。来ますよ、みたいな。ちみちゃんさん、いちごありがとう。Thank you, strawberry. Thank you. リラックさんでカクテルを出して、あ、カクテル出ますよ、皆さん。前回やってたっていうか、前回やってたメンバー考案のカクテルね、私は色重視だでやったのでね、まあ、映えたい方はぜひ私の飲んでください。白ワイン風のやつが入ってるので、ちょっと白ワイン。カクテルって言ってもあれノンアルコールだから、男性の方でも飲めます。ただ、白ワイン風のやつが入ってるから、白ワイン苦手な方はちょっとね、ごめんなさいって感じなんだけど。そうだけど、可愛いから、でも美味しかったですよ、普通に。そう、ぜひ飲んでください。舞台にフリマにグルメに。え、めっちゃ美味しそう。めっちゃ楽しそう。楽しいと思いますよ。あ、もう15分経ったよね、正直。6月下旬、おめでとう。この前聞いたのよ、おめでとうございます。私考案は、ちょっと、私、透明が好きなんですよ。好きな色はって聞かれたときに。まあ、白、グレー、青、青じゃない。白、グレー、水色、
あと透明が好きなんですけど、本当にクラゲの感じが好きなんですよね。クラゲが海にふわーって浮いてる、あの遠浅の水色の海に浮いてる感じ。ヨモリンさん、リラックリラックマちゃん、ありがとう。そう、好きなんですけど、だからそれの影響でその色になっちゃいました。だから私今日、だから最近ね、これを買うの可愛くて、このさ、これイロハスのこのラベルレスのやつ、ほぼちょっと下についてるんだけどね、もうラベルなくていいよね、これだって見ないしな、あんま正直。まあ、ここは見るからここだけ貼っといてほしい、私は。このなんか内容量のここだけ、これピッて貼っといてほしいんだけど、これをね最近よく買ってます。可愛いから。可愛いね、分かってくれるのね。ちょもじかぜさんありがとう、くまりらくまちゃんシリーズ、しゅんごさんもありがとう、ありがとう。あのね、いつもねこうつむじかぜさんとかしんごさんとか言ってるとね、あのね顔が浮かんでくるんだよ。すごいいつもコメントしてくれたり、ずーっと同じ名前でしてくださってる方とかね。そうなんです。そう、ラベルのさ、なんかだからラベル 100% ラベルじゃなくて、なんかこの辺にこうペタッと貼って、この部分だけペタッとちょっとね貼ってくれれば、まあ、だいぶいいかなって思うんだけど、まあこれもねだいぶいいですよね。私ラベルあんまり好きじゃないからさ、まあ、ラベル好きじゃないってどういうことってね、ラベルさいいんだけど、なんかこの透明が好きなんですよ私、このペットボトルの透明。なんならもう瓶で、まあ、瓶重いからいいや。そう、透明が好きなんですよ。覚えてるよ、もうめちゃめちゃ前から応援してくれてる。音がラベルじゃない。俺もそのデザイン好きね。このデザインにしてから私もう最近ずっと水はイロハス買っちゃう。正解だよ。飲むラムネ好き。あ、ラムネ好きです。映えるよね。透明好きなの、透明好きなの。一回忘れてもらって、初めてから始めて。もう絶対無理だね。絶対無理だね。この前もさ、ちゃんと、いやー、公園花道行くんだよねって言ったら、花道側に座っててくれたしね。意外とみんな覚えてんだよ、私。ビンポカリかわいいよね。私ビンポカリ一生探してんだけど、一生ないんだけど、どこにあるの、あれは存在してるのかな。期間限定とかじゃなくて普通に。今日私は添加物を気にしちゃうから、ここはマジでいるんですよ、この内容量みたいなね。あ、こんばんは恭平、こんばんは。赤ちゃん生まれたら会いに行かせるね。ありがとう、嬉しい。透明が好きなんでガラスも好き。あ、そう、ガラスも好きだからガラス、すいません、なんか電源切っちゃった。ガラスのやつとか好きですね。え、待って、もう23時半とかじゃないの、もしかして、もしかして。あー、ほらな、23時28分じゃん。はー、うん、明日の朝起こしてね。いや、ブーメンなんですよ、私が起こしてほしい、本当に。ビー玉好き、そう、大好き、マジで大好き。私色ついてるビー玉じゃなくて、この透明のビー玉あるじゃないですか、たまに。透明のビー玉が好きなんですけど、ビー玉めっちゃ集めてたな。ガラス好きです、透明、うん、ガラス好き。おはじき、うわ、おはじき大好きだった私。何が好きなのか分かんないけど、透明とかガラスとかが本当に好きで、ステンドグラスとか、なんかこうグラス、食器とかも全部ガラスが好きで、
ガラスがいいんだけど、そう、おはじきとかめっちゃ集めてた。ワンピースのさ、なんかさ、チョコを詰め放題みたいなやつ、こんぐらいのワンピースのあの麦わらの一味の紋章がこう書いてある、てかなんか浮き出てるプラスチックのやつの中にめちゃめちゃおはじき入れてた。あれ絶対どっかにあると思う。今も捨ててないもん、好きすぎて。そう、捨ててないんだけど、どこに行っちゃったか分かって。クラックビー玉がおすすめ。ビー玉でもね、何かってあの、まあまああの、まあ、あの使い道がない、はい、っていうことに途中で気づいてしまい、まああ のね、あ、ガラス細工大好きだから、ガラスのさ、なんていうんだろう、オーナメントというか、クリスマスツリーもちょっとガラスの綺麗なこんぐらいのやつのね、買ったの。そうめんをガラス容器で食べると美味しさ3倍に感じる。いや、わかる。昔の箱とか、そう、ね、楽しいよね。タイムカプセル開けなきゃ、私。男の子の遊びね、ビー玉。ビー玉はね、あの、私、あの、川原家はよく、週末にバーベキューするんですけど、週末のバーベキューの時に、この炭がこうあるじゃないですか。あの、炭のやつが。それにこうね、ビー玉をこう、間にこう置いとくの、ま、何分やろ、5分もせんかなぐらい。で、そっから、こうあの、トングで取り出して、水の中にジューってやるの。そしたら、キラキラのね、中がキラキラだけど崩れないビー玉ができるんです。週4はやつないよ。月4かな。月4?うん、多い時は本当に毎週のようにしてるんだけど、ガラス細工って長崎だっけか、ガラス細工なんていうんだろう、キラキラになるの。だからバーベキューよくやる人とかやってみてください。そう、楽しいんだよ。けどね、ママたちは割れるのをビビって、あんた割ったらいかんよって言ってね、言われてましたけど。月4って週1か、だからほあれで週の、 あのに日曜土曜日にやる。よく土曜日だったらさ、次の日あのお酒とか飲んでも次の日日曜日だからっていうのもありますし、ね、バーベキューか。仲良し家族がいたんですよ、もう 1,2,3 家族ぐらいで、仲良し家族のみんなとあの一緒にご飯食べに行ってた。ビードローね、私持ってます、ビードロー。小さい時やんちゃそう、本当に。じいちゃんばあちゃん家で年一でした、バーベキュー。バーベキューね、しないの。私の家族がちょっとバグってるだけだと思う、私とか私周辺に住んでる人たちがえ、風鈴とかも大好き、風鈴とか大好き。だからね、なんかそのプレゼントとかでプラスチックとかのプラスチック製品をもらうよりかは、ガラスの何かをもらった方が私はもうね、嬉しいかもしれない。けど正直プレゼントもらうだけで、うわ、プレゼントだってなるから、私単純なんだね。まあ単純なんだけど、キャンプなんか好きなの。キャンプもね、やってみたい。やったことないんだよね。うん、キャンプファイヤーしかやったことない。バーで店員さんが丸とか四角の綺麗な形の氷をグラスに入れて作るお酒が好き。いや、わかる。私だからそれ大好きだからさ、丸い氷作れるやつ買ったもん。100均にあるよ。ダイソーをなんかを探してて、キッチンコーナーに行った時に
丸い氷が作れますみたいな。で、私ガラスのティーポットがあるんだけど、かわいいやつが、ガラスのティーポットに丸い氷を入れたらいいんじゃないかなと思って、だからガラスのティーポットに丸氷入れようと思って、それ買って入れました。めっちゃかわいかった。愛媛の池のどこかに風鈴たくさん並んで音が切れだった。山も好きです、自然が好きです。私だから都会はちょっと慣れないなって感じなんだけど、都会慣れないね、慣れない。ダイソーなんか宝探しみたいで分かるか、分かる。なんかさ雑貨屋さん、私どこだっけ、池袋、いや池袋じゃないか、あれどこだ、どこだっけ、池袋か上野に何かを、池袋、いや銀座もうちょっと分かんなくなったなんだけど、あのサボンとか、あ銀座、銀座、銀座とか、あそこどこだろう、新橋とかあの辺かな、あのサボンとかがいろいろ入ってる、丸いじゃないんだけど、丸いだっけな、なんかあるんだけど商業、でっかい商業施設が、あそこにね雑貨屋さんがあったのよ、いろんなあのティーポットとかいろいろ置いてるやつがあったんだけど、もうね一生見れた、本当に。期待値ガラスのクリスタルガラス買ってくれてて、クリスタルガラスって何、絶対可愛いじゃん、もう名前だけで。有楽町かな、有楽町かも、有楽町わかんない、その辺なんだよね、その辺を歩いてて、あ無印とかが違うわ、もう覚えてないな。有楽町あたりにさサボンがないですか、サボンにね確かね、サボンとかが入ってる施設があるんだけど、1階にサボンがあるところが、池袋かな、ちょっともう忘れちゃったな、ビレバンあるとつい入っちゃう、ビレバン最高、なんか今日特に可愛い気がする、本当に嬉しい。今日メイクしてるからじゃないかな、メイクしてるのとはちょっと跳ねです。明日髪型どうしよっから、ガラス細工のお店行ったら子供がいる、そうそうそう、わかる、ガラス細工って素敵だよね。将来は私白と透明と水色に囲まれたお家を作った、もうあの食器とかも全部ガラスとか陶器で、まあ今もそうなんだけどね、ガラスか焼き物みたいな陶器とかで、ね、そうだからシャボン玉とかも好きなの、シャボン玉とかもね好きなの。みこちゃんね、みこちゃんって可愛いよね本当に。白透明水色落ち着きそう、白透明水色がにしていいよ、していいよっていうか、白透明水色最高じゃんって言ってくれる人じゃないと結婚できないんだから。なんかこう白とかちょいちょい緑が欲しいんだけど、けど水色ちょっとなんかほんの少しワンポイントワンポイントで水色とかに入れたいなみたいな感じ、カーテンのちょっとワンポイント水色とか。シャボン玉が飛んでるのめっちゃ幸せになる、私シャボン玉大好きなんです。ル・ノブールというガラス食器のお店あります。あ、そうなの？
は結婚え気をなんだ夏って感じ。サマーって似合いそうな。え、サマーちょっと調べてみよう。朝早い空から暗い色にだんだん明るくなっていく感じ。うん、だから私ガラス作家さんとか結構ね、実はインスタフォローしてたりとか、インスタとかツイッターとかでもね、もういいねとかしすぎてめちゃめちゃおすすめで回ってくるんだよね。ガラス作家さん、菊次郎の夏のテーマ曲。菊次郎わからんな。結婚できそうですと書いてあったもん。結婚できそうですか。あ、ルミネかも。いや、ルミネじゃないか。どこだっけ、ちょっと忘れちゃった。サボンは有楽町ルミネみたいな、あ、その辺かも。じゃあその辺 かもしれない。5階ぐらいに、5、6階ぐらいにね、雑貨屋さんがあるんだけど、あのイヤリング屋さんの目の前に雑貨屋さんがあるんだけど、そこがめちゃめちゃ可愛かったの。テーマ研究さん、ハートありがとうございます。ガラス細工体験とかしてみたら。確かに行ってみたい。私ビードロ持ってるんですよ。長崎のに小学校の時に、長崎に行った時に、あの、私ビードロを買いたいなと思ってビードロ買った。サボンはルミの11階、じゃあ違うかも。1階にね、直通してるところがあるの。中通路みたいなところに直接出れるとこがあるんだけどな。どこだったっけな、写真撮ったからまあいいやって感じだけど。今何分、あ、41分。あ、ちんちゃーちんちゃ。ビードル綺麗だよね。あのピッポンポンパンパンポンパンってなるだけなんだけどね、あれなんでか買っちゃうよね。しかも600円ぐらいで買えるもんね、1個。私600円ぐらいで買った気がする。500円かな。九十九里、千葉の九十九里に菅原ガラスのファクトリーショップあってよき。え、何それ、え、何それ。ちょっとスクショしてこう、行ってみたいな。なんかガラス雑貨、おすすめのガラス雑貨ないですか。私先気になってるのが、あのガラスの形して中にふわふわが入ってるさ、なんか天、この浮き沈みで天気が分かるみたいなやつ。ビードロってね、長崎のあのガラスの、ガラス細工なんだけど、めっちゃかわいいの。江戸切子ね。江戸切子か。ガラス美術館、ガラス美術館？待って、聞いたことある。行きたいなと思ったんじゃないか。砂時計ね、いいね。あ、ストームなんちゃら。江戸切子って有名？江戸切子はあんまり知らないかもしれないけど。コップ？コップですか？急に韓国語。やっぱ韓国語とか英語喋れるようになりたい。韓国語と英語喋れるようになりたいな。でも手話もできるようになりたい。私手話できるよ。え、手話ってさ、手話ってあれ世界共通なん？じゃないとでもあれだよね。江戸切子、薩摩切子ならあるな。薩摩切子っていう、あの鹿児島のそういう切子のコップなんですけど、薩摩切子とかしかない。違うんだ。英語だけで十分。共通じゃないんだね。そうだよね。なんかさ、だってさ、え、この表現だって、この表現したら海外に伝わんないなと思って。この前手話をいろいろ見てたんですけど。Your eyes かわいいみさ。Thank you.
日本式と国際式が、そうだよね。ガラス細工大好き。そうだよね。共通じゃない、まあ、共通が難しいよね。やっぱ日本語だと。日本が特殊なのよ。普通に考えて。まずだって昔の衣服から違うしな。まず。そう。まずね、漢字とに、ひらがなとカタカナ使うしな。手話って挨拶程度なら簡単。ありがとう。私楽しい、嬉しい。私これあれやったな。今までで温くさんのってやつ。君と、これから出会うたくさん。君と、友達ってやつ。おまいごー、びっくりそう。プリッキーとミッサーちゃん。イクミって手話なら見たことある。イクミって手話で、イクミがやってんのよ、よく。海外出身の子によって言ってると一気に外国語が、いいね。確かにそのなんか、ビリーブという、そう、ビリーブとかもやってた気がするな。よいしょ。私の、よいしょ。はぁ。落ちそうだな、でもやっぱあの握手会とかで来て、あのもう筆談で来てくださる方とかもいらっしゃるんですけど、筆談の方ともやっぱお話ししたいなと思って、あの筆談だけではなくて、筆談ってこうやって見せてさ、こうやってやるのもいいんだけどさ、見せるだけじゃちょっとあれだなと思って、ちょっとこの前も手話やってみたんだけど、喜んでくれたみたいでよかった。何やったっけな、私あなたと会えて嬉しいって言ったかな。書くの私も、向こうも書いてくださって、あの私はボードに書いてこうやって筆談でお話しするんだけど、いつもそう。でも筆談だけだとさね、できる、それじゃなくてもできるじゃんって。せっかくビデオでつながってるからさと思ってさ、サイレントフリーみたいなやつね。そう、私とかしかできない。私あなたのこと好き。ねえ、手話私もやりたいの。少しでもいろんな人と会話してみ、生きてる間に私いろんな人と会話してみたくて、いろんな人と交流してみたいんですよ。そう。だから、手話難しいんだよね。ちょっとでも違うとさ、違うく捉えられたりするもんね。明日行きます。頑張ります。ってことで、ちょっと私も眠いかもしれない。ピースサイン横です。またね。あ、そう。またねって言った気がする。なんか私、あの、小学校の頃に手話をこう、やろうみたいな授業があったんですよ。何回か。そう。で、音楽の授業で手話やったりとか。そう。
学活の授業でなんかやった、お休みって手話どうやるの。確かにお休み相手にする仕事は必要な仕事ね。手話できるとね、一生のうち何とやるのだろう。例えばさ、何人とで会えるのだろう。一生の間に目を語り合えるようなミサージュせよ。何をジュせよ。ジュせよって何。ジュせよってくださいじゃないの。ジュせよ、ジュせよ。黒くなーってなんだっけ。受精をプリーズ、受精をイコールプリーズ。そうです、愛受精よって曲ありますからね。なんだっけ、あのね、ねえ、バブ주세요。ご飯ください。私が使えそうなやつ言ってくるのおもろいな。右耳の横に置いて寝るポーズ、おやすみ。バブ주세요。バブ주세요。バブ주세요。昔韓国で探し物してたら、若い方々が日本で買い物するって探すの手伝ってくれました。いい経験してますね。あ、いい場所に行ってますね。ボブと一言で言わなければなりません。ボブ。おはよう。ね、韓国語で。韓国はシビアな、そう、学歴社会だからね。私だから韓国でやっていけないわ、絶対。韓国で生まれたりしてたら、私勉強大嫌いなんで。そう、知り合いも、そう、私の知ってる人もですね、日本語、英語、中国語ができちゃうよみたいな、すっごいなって思いますけどね。4月から始まるアウトオブ48 参加するの。それ私さっき知ったんだけどね。でもチャンス、私参加しなくて後悔するのは嫌だから、するかもしれないけど、わかんないね。何のメリットがあるのかが明確になったら出るかもしれない。안녕하세요。なんだっけ、안녕일본에서있
そいそだダニーさん、ハートありがとうございます。私海外の友達欲しい。あんにょーミュージカル、ミュージカル出たい。私ねホリプロさんのミュージカルに出てみたいんだよね。ホリプロさんがやってるミュージカル、新しいグループのアニメとしてデビューできるチャンスかと。コンセプトミスター向きね、ダンスとガールポップみたいな、ガールズポップ、アンニョンヒガセヨって言ってた気がする。前アンニョンホリプロステージっていう、このホリプロさんが主催してるミュージカルが結構いろんな、だからこの前の東京ラブストーリーとかもホリプロさんだし、そういろんなのをやってらっしゃるんですよ。海外の友達もいそうなイメージあった。こんばんは。でも英語な喋れるようにはなりたいんだけどさ、まず英語の前に日本語ちゃんとしないよってなるかもしれないから、日本語頑張るわ。私日本語苦手なんだよね。苦手というか主語を省いちゃうんですよ多分。そう、私主語なくても大体相手が何言いたいか分かるからさ、それも相まってしまって、 You remember me? Yes。 そう、ハリプロ所属じゃなくても自由の、そうなのそうなの。これを読めますか、わらわらわら。日本で言うWWW みたいな感じでしょ。日本人だけど日本語下手、日本人で日本語上手い人いないよね。わかるわかるわかる、マジでわかる。日本語主語を略しまくる、そうだから主語をさ言わなくても大体相手が何言ってるかわかるのね。大体女の子結構多いと思うんだけど、それにより主語を省いちゃうんですよ。そう、いつ何時でも。文脈からなんとなく分かるから、そうなんだよな、分かっちゃうから主語省いちゃったりするんですけどね。国語で数歳高ければ日本語弱くてもいいと思ってた過去の自分を正したい。国語の点数、国語ってだって点数取れるもんな正直。主語を言わなくても分かっちゃうんだよね。そう、分かるよ。いや明日もめっちゃ早いんだった、忘れてたー。ということでランキングがいます。小さいあみさん、12フロットさん、11あゆみさん、あゆみちゃん、10位ベルちゃん、海中さん、みさんのは9位ケンちゃんさん、8位ジョックスノーさん、7位ビアミさん、6位つむじかでさん、5位ジャリングさん、4位ユッティさん、3位ヨクレスさん、2位タミオさん、1位アネさん、みさんのはでした。はい、Thank you and good night, Misa. You too. Good night. Watching, guys. Ciao. Bye bye. 4174人ありがとうございました。アンニョン。じゃあ明日は全鉄大集合です。あ、何時からだっけ、あーちょっとノールメンバーなんだけど、明日は全鉄大集合はですね生配信がありますので、見えないちょっとねこっち行けないなーって方も生配信でぜひよろしくお願いしますってことで17時でした。
メイク落としてから寝てね。優しい。買ってきた。はい。んじゃ。See you tomorrow. Thank you. ありがとう。見てくれて。ありがとう。バイバーイ。さようなら。アンニョン。